つけて外向きで自転車のタイヤ交換をしてみたいと思います。通勤に使ってる自転車のタイヤ交換ですね。そしたら次はこれを決めましょう。今両脇の外れて車軸がクリーンになやばいクリーンになったんでタイヤをしましょう。古いタイヤなんでね切っちゃってもいいんですけど、タイヤを外しましょう。チューブを傷つけないようにプラスチックの工具でこうタイヤを上げてみまして、非常にシンプルなものですね。取れました。必ずタイヤを自分で買うときはですね、このタイヤサイズをよく確認してください。この自転車の場合は700の 28C ですね。同じサイズのタイヤに交換します。ちょっとはみ出してみると空気を入れた時にそこがお餅みたいに膨らんでそこだけ破裂してしまいますんで、ちゃんとホイールのリムの幅の中にホイールじゃないチューブが収まっていることを確認してください。つくようにしかつかないですね。チェーンがちょっと外れてしまいましたがギアにまた収まりましたね。手の力で入るところはなるべく機械を使わずに工具を使わずに手の力ではめていきましょう。ちょっと空気を入れてみました。この段階でビードに異常がないかをよく確認してください。異常がある状態で切り続けるとチューブが破裂したりしますので、ビードとビードの関係をよく確認してください。ちょっと空気を入れた状態で確認するのがミソ。これは良さそうですね。
ずタイヤを自分で買うときはですね、このタイヤサイズをよく確認してください。この自転車の場合は700の 28C ですね。同じサイズのタイヤに交換します。ちょっとはみ出してみると、空気を入れた時にそこがお餅みたいに膨らんで、そこだけ破裂してしまう。これで今両脇の外れて車軸がフリーにな、やばい、フリーになったんで、古いタイヤなんでね、切っちゃってもいいんですけれども、タイヤを外しましょう。チューブを傷つけないように、プラスチックの工具でこう、タイヤを上げてみまして、非常にシンプルな構造を使えますんで、ちゃんとホイールのリムの幅の中にホイールじゃないチューブが収まっていることを確認してください。つくようにしかつかないですよね。チェーンがちょっとずれてしまいましたが、ギアにまた収まりましたね。手の力で入るところはなるべく機械を使わずに、工具を使わずに手の力ではめていきましょう。今日はロケットストーブをつけて、その脇で自転車のタイヤ交換をしてみたいと思います。通勤に使ってる自転車のタイヤ交換ですね。そしたら次はこれを決めましょう。今日はロケットストーブをつけて、その脇で自転車のタイヤ交換をしてみたいと思います。通勤に使ってる自転車のタイヤ交換ですね。そしたら次はこれを決めましょう。今両脇の外れて車軸がフリーにな、やばい、フリーになったんで、はい、
クランチ電車の場合は700の 28C ですね。同じサイズのタイヤに交換します。ちょっとはみ出してで見ると、空気を入れた時にそこがお餅みたいに膨らんで、そこだけ破裂してしまう。これで今両脇の外れて車軸がフリーにやばい、フリーになったんで、タイヤを外しましょう。古いタイヤなんでね、切っちゃってもいいんですけれども、音の関係をよく確認してください。ちょっと空気を入れた状態で確認するのがミソ。これは良さそうですね。必ずタイヤを自分で買うときはですね、このタイヤサイズをよく確認してください。タイヤを外しましょう。古いタイヤなんでね、切っちゃってもいいんですけれども、タイヤを外しましょう。チューブを傷つけないように、プラスチックの工具でこうしてあげます。タイヤを上げてみまして、非常にシンプルな構造。必ずタイヤを自分で買うときはですね、このタイヤサイズをよく確認してください。クランチ電車の場合は700の 28C ですね。同じサイズのタイヤに交換します。ちょっとはみ出してで見ると、空気を入れた時にそこがお餅みたいに膨らんで、そこだけ破裂してしまいますんで、ちゃんとホイールのリムの幅の中にホイールじゃないチューブが収まっていることを確認してください。ました。つくようにしかつかないですよね。チェーンがちょっと外れてしまいましたが、ギアにまた収まりましたね。
手の力で入るところはなるべく機械を使わずに、工具を使わずに手の力ではめていきましょう。ちょっと空気を入れてみました。この段階でビードに異常がないかをよく確認してください。異常がある状態で切り続けるとチューブが破裂したりしますので、